ランフェイクからパス成功。抜けた。抜けた。さあ行くのか、このまま行くのか。残り5ヤード。タッチだ。持ってきましたね。86番アズワンブラックイーグルス川端和樹選手、パスをキャッチした後エンドゾーンまで走り切りました。1つ2つのタックルミスをタッチダウンまで持ってきましたね。さあ同点となりましたアズワンブラック